YouTuber のゆいゆいだよ。いやどうです、よかったんじゃないですか。念願の YouTuber やってみたかったんですよ。はい、ということで、ちょっとね出だしがね滑りましたけれども、早速フジテレビアナウンサー鈴木ゆいの100の質問答えていきます。ぽいぽいぽーい。唯一のゆいっていう感じなんですけど、多分唯一の子になってほしいから、東京、大都市、協調性のない子でした。どんな性格？普通？ああ、根は暗いのに明るいと思わせることができる。適当なところ。常にこの感じ？今も反抗期的な？人懐っこいところ？おつまみ。卵。ああ、なんか炙ってある系、塩にぎり。ああ、いい質問。パン派です。グレー。ああね、ドラえもんがすごい好きで全巻持ってました。いい質問。スプラトゥーン2。いやこれはね、もうめっちゃ楽しい。何が楽しいって、知らない人とかお友達とできて、情報をした時にナイスってみんなが送ってくれるんですよね。ナイス。地球上の全部の国、スリランカ行きました。最高、幸せ、スパイス買った。南アフリカ行ってみたいです。昔セレーナ・ゴメスが好きでした。ライブ行った。カム&ゲットイットってやつです。ドラえもん、フォレストガンプ、帰宅部です。だいたいやろうと思えば何でもできる。長距離走、ゲームの電源を入れる。しません。カップラーメン、犬を探したらトイレにいた。紅茶を飲みます。うふ、おしゃれ。おばあちゃんが作った餃子。うふ、いい子。はい。まるまるもりもりです。もうちょっとよくした私。アナウンス室の公式プロフィールに書いた気がします。あまり落ち込まない。次の日の朝になったら忘れます。あ、こういう服、こういう服。負けるところしかない。最高。生まれた時とかぐーたら。こんな急に言われてもな。ゲームしか特にないですね。3日ぐらい前に言ってほしい。海外旅行行きたいです。あーらららららら、フランスとかに住みたい。パリジェンヌになりたいです。ガーデニング、綺麗なお花に囲まれて生きてみたいなと思います。みんなでゲームすることです。全部好き。あのゲームをやってると使い慣れない武器を新しく挑戦してみようと思った時に、藤井が私のことばっかり狙ってくる。アナウンス室の中でゲームが一番うまいって褒められます。あ、ゲームのソフト、実際にコントローラーを両手に持ってグイグイって戦うやつです。靴黒。そんなのあるんですか。みんなその時では自分は頑張った気になってるんですけど、思い返すともうちょっと頑張れたんじゃないのかなって思うんですよね。だってこれでなんかこうって言ったら、いや大してそんな頑張ってないじゃんって言われそうね。自信がない。いっぱいあるのになんで思い出せないんだろう。夢ってテレビ局で働いてた。
アフリカ旅行。ああ、私意外とこう見えて堅実なんですよね。半分貯金。でも1億円くれるならやっぱり全部家にしようかな。コンビニでお菓子をいっぱい買っちゃう。ベリベリグー。辛くない。泣きません。目覚ましの日は3時10分、それ以外の日はお昼とか。結構いっぱい寝るんで10時間ぐらい。私長いですよ。だってお風呂30分まず入る、で髪の毛乾かしてセットするのに15分かかる、でその後にご飯を食べる30分、でその後にメイク着替え最後の荷物チェック30分、計1時間45。長っ。目覚ましテレビが見れる。時間がありすぎて逆にすることがない。オタク。お菓子ばっかり食べてるマン。天然。生田さんって難しいんだよな。実はめちゃめちゃ明るい。久慈暁子って感じですね。ひまわりみたいな。不思議すぎてついていけない。よく喋る。なんて言うんだろう、お調子者をもっとこういい意味で言いたい。カルペさん、腕とかがいい感じに筋肉のついてる、毛があんまりないと綺麗ですよね。なんかホラー映画一緒に見ていやーとかやりたい。いいなー。はい、結構ルーズな感じ。ヨーって感じ。なんで卵って黄色いんだろうって思うところですかね。なんとか的な。いやもう自分に似合えば何でもいいです。おう、ネイルをいつもしてる。見えます？眉毛さえ描いとけ OK。 つつましい生活を送っていたもので、高校生ぐらいかな。足首が細いこと。ねえ、1ヶ月も同じもの食べたくない。ポテチとか。女の子をブイブイ言わせたいです。難しいですね。我々は日本人ですから、四季を愛してるものなんです。やっぱり暑くもなくて寒くもなくて花粉もない秋かな。2歳ぐらい。2歳からなんか一つのことやってればすごいことになってません？うわー、ずっとレオナルド・ディカプリオだったのに。ちょうど去年取材で会ったんですよね。カルベさんのお菓子を取って反応を見る。ベッドの上。昔よくつかみどころがないって言われました。あ、もう絶対大雑把です。いつも目覚ましテレビを見てくださってありがとうございます。何か少しでも楽しいものを届けられるように、より一層頑張ります。